お待たせいたしました。これよりフクロウの飛行ショーを始めます。このショーでは皆様のお近くに鳥たちが飛んでいきます。ショーの最中、立ち上がったり歩いたりされますと、飛んできた鳥たちにぶつかってしまう恐れがあります。ショーをご覧になる際は必ずお席に座ったままでご覧ください。また近くに飛んできた鳥たちに触ろうとして手を伸ばしたりもされませんよ。ご協力よろしくお願いいたします。それでは早速1番手の鳥をご紹介しましょう。1番手の鳥は大型の種類、大きな鳴き声でずっと出番待っていました。マレーウオミミズク、名前はプーラ、男の子の鳥です。皆様の近くこの世にどんどん飛んでいきます。はい、ご飯食べれたかしら。皆様、フクロウといえばどんな鳥のイメージお持ちでしょうか。フクロウといえば夜活動するイメージお持ちじゃないですかね。あんま昼間活動してるイメージないかと思います。プーラ、でもプーラはこうやって昼間とショーに毎日出ています。なぜこんな飛んでいるのかというと、ご飯のためです。今私が持っているお肉めがけて狩りを行っている最中なんです。このお肉がなければプーラは絶対飛んできません。私に捕まってほしいとか遊んでほしいから飛んできているわけではありません。この3時のショーの時間が唯一プーラにとってはご飯の時間なので必死なんですね。ご飯もらおうと頑張って狩りを行っています。プーラ、は何かというと、フクロウは肉食の鳥、モミルと呼ばれる鳥です。なので基本的にご飯はお肉が中心なんですが、この子はちょっと変わった食性を持っているんですよ。この子の種類はマレーウオミミズク、名前にウオという単語が入っています。ウオというのはお魚のことですね。この子はフクロウにしては珍しくちょっとお魚を捕まえて食べる種類なんです。なので体にある特徴があるんです。近くに来た際ちょっと足元をご覧ください。足元には全くプーラ羽が生えていないんですね。プーラ、これはお魚が水の中に住んでいますので、羽が生えると濡れて山になってしまいます。なのでプーラの足元には全く羽が生えていないというわけなんですね。お魚捕まえやすいようにがちょっと変わっているんです。そして体の特徴の他にももう一つ大きな特徴、やはり声ですよね。大きな鳴き声、高い声で鳴いています。これなんて言ってるのかというと、ご飯ちょうだいと私にあねだりして鳴いてる声なんです。プラ、まあこれ声が大きいのでよく怒っているんですかと勘違いされがちなんですが、怒っている声ではありませんので安心して聞いてあげてください。とは言ってもやはり大きな声ですので、ちっちゃいお子様なんかによく怖がられて泣いてしまうこともしばしばあるんですが、プラ一番これ甘えて可愛く泣いてる声ですので怒ってるんじゃないなと思ってくださいね。プラ、よいしょ。はい、もう大きな声でこうやってずっと鳴いているんです。この子は普段はフクロウハウスにずっといるんですが、フクロウハウスにいる間もこの大きな声で皆さんにアピールしています。どんな一人でもね、ご飯ちょうだいとアピールするぐらいちょっと毎日体重制限もしていますので、ショーの子たちは結構ストイックな生活を送っています。ご飯もグラム単位で測っているので、このショー時間ご飯がしっかり取れないとプーラにとっては死活問題なので、全然さっきから目線外さないですよね。はい、ご飯一個たりとも逃がさないように必死に飛んでいます。プーラ、いやいや。そしてね、プーラこれ結構ギリギリ飛ぶんですが、このショーに出てくる鳥は全然避けるっていうことを知りません。危ないなと思ったらお客様自身が避けてやってくださいね。それでは次の子と出番交代しましょうか。まだまだ紹介したい子出番待っていますので、最後一体私の宝に何で行かれたらプーラの出番終わりにしたいと思います。そして今プーラ首がくるっと回っていましたよね。フクロウたちでとっても首が柔らかく動かすことができるんです。この子の正面
付いていても首だけだと270度回すことができるんですよ。とっても便利な首の動きをするんです。視野がとってもこれで広がるんですね。フクロウの目は実は動かすことができません。私は横目や寄り目といったように目だけを動かすことができるんですが、フクロウたちはそれができないので首をくるっと回して辺りを確認するんです。それでは最後1回しっかりと来ましたね。皆さんやる気が出てきたようですので最後1回読んでみたいと思います。プロ行きましょう。はい、最後もしっかりお肉ゲットしました。それでは真ん中でご挨拶です。大きな鳴き声でございました。マレーウワミミズクのプーラーでした。それで